アルファ DJ ソーライです。メロージャム TV FF レコードキーパーやっていきたいと思います。今回もイベントダンジョン FF6 のやついきたいと思います。早速なんですけど、FF6 のこちら、ケフカのやつですね。難しい漢字多いんですよね。読めないんで、なんとかの道化師、ちょっと行ってみましょうか。はい、行きましょう。はいはい。やっちゃいますよ、ガンガン。難易度180がマックスですね。OK です。じゃあまあ早速行っていきましょうか。はい。弱点なんだろう。炎氷か、なんとか攻撃。まあ、そんな、吸収。弱いの氷。オッケー。バルガリで大丈夫でしょう。ストラコスはじゃあ、連続ブリザじゃ。それで行きましょうかね。そんな感じで行きましょう。氷だったらね、まあこんな感じでいいんじゃないでしょうかね。で、セリスさんは、吹雪。吹雪に行きましょう。でも氷攻撃だったら、これを、なんだろう。全体攻撃。いや、でもこれで行きましょう。もう普通に行きましょう。そんな強くないと思うんで。これで行きます。一応神壁使っていこうかな。ロックさんスピード速いんで開幕。あ、開演の音楽じゃないですか、これ。いいっすね。渋いっすね。侍っすね。行きましょう。まず、ロックさんで、ロックスピード速いんで、ロックで、壁張りましょうか。そうしましょう。乗り移って、あ、乗り移ってくるのがうぜえな。ティナちゃんだけはやめてください。壁いきます。ちょっとスキップ。はい、ティナちゃんで本体いきましょうかね。でもってあ、消えた。マジか、そういう感じ。ちょっと勘弁してよ。あ、しかもやばい、リフレック使ってくんじゃんこいつ。やばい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 。おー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 、マジかマジか。ちょっとリフレック使ってくるやん。まあでも弱いな。ギャルじゃあ、今難易度低くてよかった。危ねえ危ねえ。本体どこ行った。本体頼むよ。はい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 、出てきてください。誰かに乗りつってんのか。出てきた。はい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 、もう速攻行きますよ。こいつもリフレック使うのかな。まあ、ちょっと一応やってみましょう。どうし、ブンドル、エンハス、あ、やべ、レンハスレードにしちゃった。バルガリリフレック一応かけた時のためにバルガリにしときます。召喚はね、跳ね返せないんで。いきますよ。もうでも弱いっすね。 OK です。こいつナイトメアで出てくるやつだからちょっと怖いんですよね。 OK です。6もね、もうちょっと強くなったらナイトメアちょっと挑もうかな。あざす、いきましょう。 OK です。エクセレント。オッケー。お、ティナがレベル上がった。安定のクリアで、あざす。おっしゃー、グロエッグもゲットです。ありがとうございます。オッケーフカいいですね。ありがとうございます。はい、ラストボスケフカなんですかね、どうなんですかね。次行きましょうか。なんだ、愛を研究する少女。何、ティナが戦うみたいな感じかな。やっぱり魔法攻撃のみを使う。おオッケー、行きましょうか。まあ、このまま普通に行きましょう。神壁も使います。行きますよ。行きましょう。ティナちゃんはティナちゃんで倒します。まあこれ覚醒開幕もう行っちゃって、連続ファイジャーで行きましょうかね。よっしゃー。まあ、ロックさんでね、引き続き開幕、壁張りで行きましょうかね。はい。ケアルじゃ行きましょうか。でも、あざっす。神壁を、もっと強い神壁、さらに上になるとか出てきたらやばいっすよね。出てこないかな。もうなんか攻撃力丸くも上がるみたいな。で、自動回復2000付きみたいな。豪華すぎですかね、それは。オッケー。僕も自前で神壁は持ってるんですけど、なかなか使う機会がないかなっていうのがあるんですよね。
弟子さんあんまりスタメンに入れないんでね。行きましょう、覚醒奥義。おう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 、じゃあもう次のターンで終わりですかね。 OK です。あ、もうセリスさんの攻撃で終わりか。1ターンで終わりでしたね。あざす、セリスさんお疲れ様です。やっぱティナ強えな。お疲れ様です。あっという間に倒しました。次行ってみましょう。次もサクッと倒したいですね。ちょリルムちゃんの超絶覚えさせたのに出番がないな。オッケー。本当はねリルムちゃんもまだレコードダイブ全部フルダイブしてないんで、やらせそれやろうかなと思ったんですけど、まだ超絶を使う出番もないんでね、まあ、問題なくこれもクリアできそうですね。これ難易度350とかいかないっすよね。確か言ってなかったような。180っすもんね。 OKOK っす。まあ、ジークフードにフリードに比べると強くないっすもんね。お、全ての敵を倒すと攻撃、あ、沈黙の攻撃、これ危ないな。でもアクセサリー変えてないからまあ余裕でしょう。沈黙対策はしてます。行きましょう。神壁一応使いましょうかね。はい、行きましょうか。はい、行きましょう。行きますよ。スタミナがなんかちょっともうあとちょっと30ぐらいしかなかったの。次のやつスタミナどんくらい使うんだろう。行きましょう。行きますよ。ボスの音楽じゃないですもんね、通常の戦闘の音楽。強いのかな。壁ケアルジャー、覚醒奥義、一応マザーマンにしようかな、攻撃するのでバルガリでいっちゃおうかなって感じですね。はい、連続ブリザーが一応回復用で円発レート一応やっておこうかな。ケアルジャー、はい、2000の 保険がつきましたね。はい、当初ブンドルいきましょうかね。おロック早っ、沈黙さえ、お魔導レーザー300全然食らわない、余裕っていうかそんな強くない。おお、ダブルでいったっていうか普通にバルガニマンでやってよかったんじゃないかっていう。伸びないなダメージ、これ普通にバルガリでよかった感じしますね。はい、余裕ですね、余裕です。最後何なんだろう、結果かな。いきましょう。はい、投手ブンドル、もうケアルジャーじゃなくてもホーリージャーとか持たせてよかった感じですよね。魔法剣しようかな。はい、余裕でした。あ、また出てくるのね、そういうことね、そういうことね。そうっすよね、弱すぎっすもんね。まあ一応バルガリにしといたんですよ。あ、もう一回ぐらい出てくるよね、ですよね、これこの感じだとですよね。いや、そう、こういうのあったな。はい、もう一回発動、さすがです、ティナちゃん。はい、はい、もう一回発動するんで、はいはい、うん、まあいい感じだったんじゃないですかね。まあ危ね危ね、確かに弱すぎんなと思ったんですよね。確かにそうですよ、出てくるやつ出てくるやつ、さすがティナちゃんです、お疲れ様です。はい、いいね、ストラゴスも育っていきます。次っすよね、次ラストっすよね。おお、いいね、この報酬アニマレンズもレベル245個、あざす、よっしゃ、次ラストっすよね、おっしゃ。あれ、なんかドラゴン系かな、これ炎回復じゃないですか、吸収だ、やべえ、氷ですね、氷か水かだ。炎属性の攻撃が強力、リフレク状態の敵に対して、リフレク状態の味方に対して有効な状態を打ち消すイレイサーを使う、魔法防御無視のスタンクロス、引き裂くを使うことがある。物理攻撃っぽいですよね。そしたら炎攻撃が強力、
魔石はじゃあ氷にしましょうかね。氷が強力なやつ。早く僕も魔石星5の世界を、あれですね、魔石星5を本当クリアしたいんですよね。魔法が攻撃のやつ、ドリッツだ、こいつか、これですね、デュラハンかな。でこっちも変えましょう。魔法攻撃が強力、デュラハン、うわーい、これに変えます。で炎攻撃、ギザマールもう一個つけましょうかね。こっちじゃない方がいいかな。ギザマール、ギザマール、炎、あと水のギザマールですね。どれだ、どいつだ、レベル99のやついなかったっけ。あ、これだ、はいはいはい、オッケーオッケー。で炎攻撃が強力なんで、一応リルムちゃん炎耐性強いやつにしましょうかね。まあ一応です。でティナちゃんはこれにしましょうかね。ストラゴスも一応つけてあげましょうか。セリスさん、あ、一応そうだ、氷にしとけ、連続ブリーザーじゃ、あ、オッケーです。セリスさん、あ、もういいっすね、これで大丈夫そうですね。ロックも攻撃は、氷のなんかあったっけ、持ってたっけ、ねえな。サファイアシュートでもつけときましょうか。まあこんな感じで、まあ多分そんな強くないと思うんで、このままいきましょう。まあ、ストラゴスさんで水のチェーンやるっていうのもあり、チャーリーなんですけどね。お、この音楽、この音楽す、なんか怖い音楽ですね。これダンジョン進むときドキドキするんですよね、これ。怖い感じで。よっしゃ、行きましょうか。まあ、開幕はもうガンガンもう攻める感じでいきます。まあ、ロックさんは、相変わらず、壁張りで、ケアラジェンしときましょうか。で、これはもう安定のケイオスいきます。覚醒奥義まずかまし、ぶっ放していきます。はい、ケイオスいきます。で、連続ブリジャーザ。魔法剣ですね。まあ、こんな感じでね、ダメージどんくらい伸びるか見ていきましょうか。で、一応投資分取っておいて、その、ダメージをね、防御も減るんでね、まあ、それでちょっと、でも魔法攻撃がメインになるからな、俺は。まあ、5000ぐらいですか。お、さすが親父、ストラゴスの GG。ダブルでいってますね。OK、いいですよ。ケイホスインフェルノ。これでまずどれくらい食らうかなんですけど、3000。まあ、妥当でしょう。で、バルガリレンチャンでいきます。はい、魔法剣。5000。まあ、次のターンで終わるかもしれないですね。ケアルジャ行って、投資分取る。さらに連続ブリザジャ。で、ティナちゃんで、バルガリですね。はい。なんだこれ。なんだなんだ、ミス。300ぐらいしか食らわない。全然強くないですね。オッケーオッケー。この次の、うまくいけば次のターンで終わりですね。え、ティナちゃんまず1回目。はい、1回目入りました。で、2回目入ります。まあ、3回目行ったら倒せるのかな。3回目でも死なないかな。はい。で、ストラゴスのジジイで、ちょっとサワヤシュートしてみようかな。ダブルはな、おー、いいね。2回発動。さすがです。優秀です。優秀です。あ、全体なのね、これも。オッケーオッケー。セレスさんでとどめですか。はい、お疲れ様です、皆さん。今回もね、無事クリアすることができました。やっぱティナがね、強いんで炎吸収は怖いんですよね。いや、シックスチェーン欲しいな。シリーズチェーン欲しいですね。 OK です。ストレートクリアしました。リルムちゃんの超絶見たかったな。まあ安定のマスクレでした。はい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 、余裕でクリアしました。余裕でしたね。ちょっと寂しいですけど、6、まあ、今回はこれで、6のイベントダンジョンは無事全部クリアしましたね。こっちもクリアして、
ジークフリードももうクリアしてるんで、やっぱそう考えるとジークフリード一番強かったですね。まあシリーズ共鳴の人数が関わるのと、難易度も350でしたがね、まあ、ナイトメアみたいなもんですからね。ってことでこちらはクリアできたんで、次クリスタルタワー行きましょうかね。次クリスタルタワー行ってファイナルファンタジー1ですね。1はなキャラ揃ってないんですよ。どこまで行けるかな。まあやベータはこれからね厳しいと思うんですよ。まあ、そんな感じでちょっとまあ1は苦戦すると思うんで、覚醒奥義持ったやついないですからね。そんな感じでじゃあ今回は FF6 パーティーで挑みました。まあ、ちょっとキャラ揃ってるところもあるんで、まあ、余裕でしたね。メロジャム TV 今回はここまでです。よかったらチャンネル登録の方よろしくお願いします。DJ ソワライズでした。ありがとうございます。